カレンジって書いてますね。カエルです。カエル。メガドンキホーテユニ稲店行く用事があったんで見てきたら面白そうだったんで、今日はカエル食べてみたいなと思います。中国産カエルレッグ冷凍品。これ流水で今15分ぐらい溶かしました。いい値段しますね。100g398 円。これ牛肉食えますね。ネタですね。いいですね。綺麗な筋肉してますね。私のふくらはぎも結構いい形してますねとかって言われるんですけど、いいふくらはぎしてますね。ヒレついてますね。これが正しいのかわかんないですけど、ちょっとこれで焼いてみますか。うん。